昼の食堂は混んでいた。席のほとんどが埋まっていて、新しくまとまって座れるようなところはなかったのだけれど。おねえ、レン君が私たちの目が届かなくなった瞬間に美人の先輩とお昼を一緒に食べるような中に私たちが見てない間にとんでもない男に育ってしまったようね、池永レン。ややこしい話がややこしくなる入学早々こんな美人の先輩にご馳走になるなんて、もしかしてこの後輩超一流の紐の素質が。なんか悪ふざけに乗る人が一人増えてる。自分の心配をしてくれた相手になんてこと言ってるの。次からは案が転がってても見捨てるか、どうしても後味が悪いなら私に連絡してくれればいいわ。ひなとあやが席を取っておいてくれたので、俺たちは一緒に座ることができていた。そして先輩に言われるがまま、学食でも高い方の天丼セットにデザートの杏仁豆腐までつけてご馳走になってしまっている。昨日の天ぷらそばセットから妙に天ぷらついてる気がするけど、割と好きだからいいか。すごいな、入学2日目にしてもうハーレムルートじゃい。ひな、あや、人のことをひも呼ばわりしたこの先輩が空腹で生き倒れてたんで助けようとしたんだよ。そしたら保護者が来てお礼にご馳走になる感じになったって説明をしたよな。あらましは大体2人にも話したんだけど、その結果はこれだった。とはいえガールフレンドがいるならあまりお邪魔しない方がいいかしらね。あ、レン君とは今のところそういう関係になったことを一度もないんで大丈夫です。姉と弟みたいなもんなんで。それにもう他の席も埋まってますし、お気になさらず。兄弟みたいなもん。こんな可愛い双子と。小さい頃からの幼馴染なんでそんなもんです。割とこの人遠慮ないのだろうか、いや、俺に対して話すときに少し身構える瞬間がある。それでも来やすいのは後輩だからだろうか。と思ったけど、先輩相手でも大して変わってなかった気がする。じゃあ、お言葉に甘えるわ。アンも余計なことは言わない。邪魔をしない。いいかしら？できるわね。頑張りましょう。純子先輩の念を押すプレッシャーに負けつつ、おどけた様子を見せるアンの人。自分の中でも何だろうか、背丈のせいもあるのか、この行き倒れていた人を先輩に続けしづらい。パイセンなんだよ、パイセン。それに、せっかく先輩がいるなら聞きたいこともあるし、ほら、授業の話とか、専攻のこととか。そういう情報は安くない。容赦なく先輩のチョップが入るけど、全然痛そうにも見えないし、声も 痛くなさそうだった。新しく入ってきた1年生にまでたかるような女だったのねえ、アン。違うんですよ、純子先輩。今のはうちの中のゴーストが、やっておけって囁いたんですってば。そこの空気読めないのはほっといて。何かしら、答えられることならいいのだけれど。先輩めっちゃ綺麗ですけど、何か特別にやってることありますか？おねえ、せめて学校のこと聞こうよ。いや、だって学校のことは他でも聞けるけど、美人の先輩がなんで美人なのかなんて聞けるチャンスそんなにないよ。まあ言わんとすることはわかる。特別なことね。夜更かしをしないことと寝る前のストレッチに、あとは身だしなみはいつも気にして整えてるくらいかしら。と言っても爪とか毛先くらいだけれど。うわぁ、ガサツなお姉には無理な細かい気遣いだ。これ、そういう小さい積み重ねがキラキラしてるタイプの美人さんだよ、この先輩。ああ、わかるわかる。
細かい積み重ねが日向には無理そうっていうのがよくわかる。そういう細かいところができないのはね、自分でもわかってるから、わざわざ改めて言わなくてもいいかな。まあ純子先輩のことはともかく、この学校って結構独自のルールがあるから、その辺は知ってても損はないと思うぞ。例えばどんな？ちょっとした画材とか資材のもらい方とか、ごっそり残って作業する方法とかね、純子先輩。そうね、あとは気難しい先生の付き合い方とか。一番大事なのは作業部屋の取り方かしら。作業部屋ってどういう話ですか？成績が良かったり、制作に必要だと個人用のスペースが使わせてもらえるの。ほら、作業棟ってあるでしょ？あそこの部屋のどっか。学校の敷地内、プレハブだったかバラックだったか、雑に作られた都市作り芸のマップか、発信機の出るコテージみたいに建物が建っている一帯がある。道も整備されていなかったり、そんな建物の内外に作業スペースがあるとは聞いていた。あら、詳しいのね。もしかして入学前に調べたか誰かに聞いた？そりゃもう憧れの学校ですし、いろいろ調べましたよ。あやもここが第一志望だったのか？あー、それはその、実は私は違うとこも受けてたり。そうだったのか。どうやらここは第一志望じゃなかったらしいと、アヤの反応を見てなんとなく察した。こっち二人はよく知らないみたいだな。調べてないで有森に来たのは珍しいな。有森わあ、なんか一番最初に言っとった気がするけど覚えれない。ごめんね、みんな。有森、頑張って覚えよう。俺はこの前まで別のところに住んでたんですけど、こっちが地元で。戻ってきて一人で暮らしやすい学校を探して受けた感じですね。美術系の学校には行きたかったし。やっぱりおじさんとおばさんは一緒に帰ってきたわけじゃないんだ。父さんはまた仕事の都合で引っ越すかもしれないからな。俺は一人暮らしできる年になったっていうのもあるし、そろそろ引っ越さないで落ち着きたかった。蓮くん、私たちに会うために戻ってきてくれたんじゃなかったの？ひなが言うとどこまで本気かわからない。いや、戻ったら近いうちに連絡取るつもりだったけど、まさか受けた学校にひなとあやがいるなんて全然思ってなかった。なぜか強いショックを受けた様子を見せるひな。いや、確かにこの辺で美術系というとここしかないけれど、美術系の学校なら距離を選ばなければ他にも候補はある。ひなとあやならそっちも選択肢に入っていたと思う。というか、俺は実のところ本命の美術系学校落ちたとも言う。だってほら、私言ったよね、好きな絵描きの人いるから同じ学校行きたいって。あ、おねえ、それ蓮くん知らない？好きな絵の話はしてたけど、ここの卒業生だって知って、そこを目指し出した頃はいなかったから。あ、そうだっけ。なんかずっと一緒にいた気がしてて、すっかり忘れてた。この好きな絵でピンときた。ひなの好きな絵ってあれか、昔行ったコンクールで賞を取ってた星見さんの海の月だっけ、海輪天だったか。小さい頃に3人で小遣いを握りしめて遠出して見に行った展覧会。そこで稲田はある一枚の絵に釘付けになってしまっていた。確かに憧れの作家に近づくためには同じ場所で学ぶのが一番手っ取り早いか。そうそう、そしてあわよくば学生時代の作品なんか見られるかなって。私は花とウグイスの方が好きって言って大喧嘩になったんだっけ。懐かしいな。そっか、
あの絵の作者にここのあの絵の作者ここの卒業生だったんだな。あの絵に出会って以来、ひなたはますます絵を描くことが好きになってのめり込んでいったこともあって覚えている。その花とウグイスを描いたカノヒジリさんも卒業生の一人よ。先輩から在学中二人の仲が良かったって聞いたこともあるし。うん、マジですか。それは、あやが急にそわそわしだした。あわよくば学生時代の作品やラフなんかが残ってたら見たいなというところですかな。いや、そんなそんな。確かその辺保管されてませんでしたっけ。されてるわね。二人は入学する前からいろんなところで賞を取っていたし、学校側も価値が出るかもなんて思っていたんじゃないかしら。ひなとあやが二人が揃ってそわそわしだす。うん、見られるかどうか、どうやったら見られるか調べてあげたら。先輩らしく。まあそのくらいなら。助けられた義理も返しとかないとしんどいし。うちを助けたのはそこの後輩男子であって双子の方ではないのでは。そこはこれをおごってもらって満足してるんで別にして、先輩として頼りにさせてもらえませんかね。何せ入学したてで勝手もわからないんで。ずるいなぁ。後輩にそんな風に言われたら断るに断れないじゃないか。怖い子。でも公開されてないかもしれないから、そこは覚えておいてね。見られなくてもアンのせいじゃないから。わかってますって。ただその辺って、うちのアヤも特待生なんですけど、役に立ちませんかね。え、アヤ特待生だったの？黙ってたのにお姉にさらっとバラされた。そこでアンの人がピンときた顔をした。ああ、星見つく夜の再来とか言われた特待生が新しい一年にいるって聞いたけど。そっか、どっち妹。ああ、待って、星見つく夜の再来なんて言われてるんですか。私どっちかっていうとカノオヒジリの方が好きなんですけど。気を悪くしないでね。再来っていうのは絵がという話ではなくて、筆記とかボロボロだったのに作品だけで特待勝ち取ったってことじゃないんですか。星見さんもそうだったって言いますし。うわーと綾が顔を覆う。つまり本当のことなのか。みなが普通に受かっているのに何してんだ。綾もちゃんと受験勉強しろよ。いや、これには深い事情があるの。蓮くんにはタイミングがあったら話すね。ここで言いづらい事情なら聞くこともないか。俺もわざわざここが第一志望じゃなかったなんて言う必要もないわけだし。ということはメインは絵で専攻予定は平面？有森美術学園は2年生になると自分の専攻を選ぶ必要がある。絵などがメインの平面、彫刻や像などの立体、コンピューターを扱う情報。もちろんそれだけしかできないわけではないけれども、基本的にそれを軸にした授業を受けることになる。あ、はい。他にできることもないですしね。えお姉、そうですね、遊びで粘土くらいはやってたけど、ちゃんと立体は勉強したことないかな。ああ、それだけど、もしかしたら俺、情報を取るかもしれない。そう言うと、ひなとあやがこっちを見て固まった。なんで?落ち着けって。絵を描くのは好きだし、平面がメインだけど、俺、写真も好きなんだよ。カメラ趣味。うち、写真部とかもあったはずだけど。ああ、いや、カメラ本体にはそれほど興味なくて。ただデジカメで撮ってそれを扱うなら情報を取ってもいいかなと。泣きそうな顔するなよ。そうだよね、学校は一緒なんだし。
蓮くんがやりたいことをやるのはいいことだよ。そういうアヤもショックを受けているように見えた。そうだね、そうだけどね。かもって言ってただけだろ。1年の間は全部やるんだから、そこで考えるって話だよ。愛されてるというよりも、弟離れできないお姉ちゃんたちみたいね。初対面の相手からもそう思われているのか。だけど、そうね。私は情報を取ってるから、何かあったら教えてあげられるかもしれないわ。純子先輩は取った授業だけじゃなくて、大体何でもできるじゃないですか。やだ。あ、うちは立体だけど偏ってるから、手助けとか全然できないんで。キリッとしたことで、キリッとした顔でそんなことを言うアンパイセン。だけど文化祭では役に立つのよね、この子。どんな分野のことをやっているんだろうか、ちょっと気になる。それなら何かあったら聞かせてもらえると助かります。知り合いがこの姉妹二人しかいないもんで。いいわよ。この学校、部活動とか委員会もあまり熱心じゃないし、上下のつながりが作りづらいのよね。まあ個人的に仲良くなるってのはありますけど。ちらりとアンパイセンが菅野先輩の方を見るのは、二人はそんな感じで仲良くなったんだろうか。他にもイベントで仲良くなることはあるわね。人の縁なんてどこでつながるかわからないもの。というわけで連絡先の交換しておかないかしら。ああ、そっか。いいんですか？あまり変な使い方しないでね。言われるがまま菅野先輩と連絡先を交換する。あなたたちも交換しておく？あ、お願いします。お願いばっかですけど。いいのよ、先輩だものね。あん、うん、まあうちは割と頼りになんない方だけど、いる？一番欲しい。腹減らしてベンチで動けなくなってましたもんね。一体なんでそんなことに。いや、ちょっと食費を使い込んじゃって、人間水と塩じゃ生きられないなって。季節の変わり目はいつもよね、ハン。少しは控えたら。うち欲しいもの買わないと死んじゃう。そのうちプレミアついたら後でもっと辛くなる。え、何ですかその理由。泳ぎ続けないと死んでしまうマグロの気持ちというか。わ、今マグロって聞いてなんか変な想像。あいっばーん。気持ち強めに菅野先輩からチョップが入る。年下を雑にからかわない。あまり品がないのは好みじゃないって言ってるでしょ。つい思いついて口に出ちゃっただけなんです。気をつけます。どうしよう、初めて会った先輩なのに全く言葉が信じられない。見る目のある1年生で助かるわ。ああ、さっきの件は大丈夫よ。この子、人との約束は私相手以外だと守るから。あの先輩、ちょっとこの人に甘やかし、この人甘やかしすぎじゃないですか。その言葉に先輩は笑顔を浮かべたまま何も言わなかったのだった。そんな昼も終わり、2日目の午後も終わった。基本的にはクラス内での役割や授業内容の説明やらで、まだ授業そのものは始まってない。じゃあね、池永。ああ、また明日。朝のこともあって席も近いから、帰る頃には自然と白井と話すようになっていた。蓮くん、もしかして、もしかして男子の友達できたの？席近いからな。それに男子も少ないし、話すようになったんだよ。男女比が1対5なのは A 組だけらしく、このクラスはもうちょっと変わるらしい。けれど基本的に1対3以上になることはないらしい。そんな環境もあってか、男子は男子同士で固まっているのをよく見た。もっともさっきの昼の俺みたいに、
男子一人で女子となんかやりとりしてるのも珍しくはない。蓮くん、引っ越し続きで友達作れなかったって言ってたけど、よかったよ、よかったよ。嘘泣きに本心混ぜるのやめてくれないか。大丈夫だから、ちゃんとその辺もやるようにするから。もう親の都合で引っ越さないというのは、どうやら俺にとってだいぶ気が楽になることだったみたいだ。引っ越し続きの間は割とどうせすぐ別れるんだろうなという気持ちがあったのに、今はそんなことを、そんな考えはあまり浮かばなかった。しかしお昼も驚いたよね。あんな美人の先輩を蓮くんが連れてくるんだもん。あれは本当に驚きましたな。めっちゃ美人だったよね、おね。もう一人にいた方にも触れなくていいのか。あっちも先輩だぞ。あっちもあっちで、なんていうかすごかったね。背の分胸に持ってかれちゃったんだろうね。羨ましくは、ないね。たまに邪魔だし。あやはそう言うけれど、ひなはうなずかないで、きしむような動きで、あやの、胸を見る。だこと言っても、やっぱり差が。ああ、そうだ。帰る前に俺買い物していくけど、片付けとか掃除するのに必要なものがある程度揃えたいからさ。向こうで買えばいいだろうと荷物に詰めなかったものもそれなりにある。それにやっぱり今までの引っ越しでは、母さん任せになっていた部分はどうしても勝手が違う。だからそっちは先に帰ってもいいけれど、もう片付けは終わって。けれども、なぜか二人が微妙な笑みを浮かべた。終わってただろ？昨日の限りじゃそう見えたぞ。教室もまだ少し人が残ってるし、勘違いされかねない話はここへにした。終わってません。蓮くんさんがまだ見ていない部屋があります。ありますね。そう、名義上は私が借りてる隣の部屋です。本格的に授業始まる前に片付けないとダメだよね。あっちの部屋も早いところ作業場にしたいし、そろそろ絵も描かないと不安だし。つまり本当に終わってないんだな。はい。だからその買い物、私たちも一緒に行くね。大丈夫。さすがに見られたら恥ずかしいものとかもあるから、何でもかんでも手伝ってなんて言わないから。そう言わない気持ちもわかる。言われて困るのも分かってくれるのだろう。だけど俺はきっとなんだかんだで自分の分が一息ついたら二人を手伝うんだろうなと以前の経験から察しがついているのだった。